オーツミルクラテのショートで、エスプレッソ追加でお願いします。オーツミルクラテショートサイズホットで。はい。綺麗に抜けるといいね。なかなかするんですけど。
ちは。こんにちは、お願いします。海浴ですか。海浴です。はい。お父さん、可愛い女の子です。給油しますか。はい、ありがとうございます。本当は富士山の写真撮りに来たんですけど、写真撮りに来たんですか。全然人出てこないんで、じゃあ牧場行こうかなと思って。そのマカネさんもいいかもしれないけども、そこね、あそこの水門のとこ、カフェなんですか。はい。あのに行くとパラグライダーの